グッドボタン押してね。PPCandy。今日の PPCandy は面白い顔がくっついた調味料や接着剤のお話だよ。ケチャップやマスタード、木工用ボンドくんが登場するよ。なんだかシュールなお話だったね。次の動画でまた会おうね。グッドボタンとチャンネル登録お願いします。